我々その VC ベンチャーキャピタルってことも本当ついさっき知った言葉なんで、最近できたやつなのかなって勝手に思ってたんですけども、前からベンチャーキャピタル日本にできたのは1972年。72年、あ、そんな、あ、じゃあ歴史あるんですね。もう50年ぐらいやってる。あ、そうなんだ。で、岸田首相は日本はスタートアップ元年です、だからスタートアップ育成していきますっていう宣言をされたわけなんですけど、はい、まあ、スタートアップ元年っておっしゃる50年前から一応歴史はあって、はい、日本でもスタートアップを伸ばさなきゃねってやってはきてたけど、あ、アメリカはこの10年間で Google、Apple、Microsoft、Amazon、Meta などなどが出てきてぐーっと伸びていったけど、日本はそういう大きいスタートアップを出せなかったんですよ。あ、なので国を挙げて今スタートアップ支援策がぶわーっと出てきたんですけど、なんでここからもうかなりスタートアップもそうだし、我々投資家側のベンチャーキャピタルももっと数が増えていったり、はい、いろんなジャンルに投資を得意とするキャピタルが増えていって、はい、これが広がっていくとは思うんですね。じゃあこういう番組を始めた東海テレビやっぱすごいですか、ね、いや先見の目ありです。で、前の会社を辞めてこの MTG ベンチャーズをこう立ち上げたわけじゃないですか、うん、この会社は何年くらいやってるんですか？この会社は4年ですね。4年、はい、ちなみにこの会社って何名ぐらいいらっしゃるんですか？4人ですね。あ、4人なんですか？4人で今50億のファンド。え？4人で50億？50億今新しいファンド、これ10億円ですけど、はい、足すと今60億のファンド4人です。その60億はどこにあるんですか？今お金は銀行にある。あ、うわ、暗証番号は？そんな堂々と正門から入ってきたと思うの。下手くそだな、お前。チャンネル登録、高評価お願いします。夏どこで撮ってんだよ。なんでロケバスの中でこれ撮ってんの。MTG ベンチャーズは MTG と親会社があるんですね、はい、でこの会社は前の会社の時に投資していたスタートアップの一社だったんです、はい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 、MTG が上場したのが2018年なんですけど、はい、その直前にこの MTG の代表と、まあ、お祝いをしてたんですけど、はい、その時に一緒にやろうぜって誘っていただいて、はい、で僕、まあ、ジャフコで偉くなろうと思ってたんで、はいはい、あの、いや大丈夫ですって言ってたんですけど、はい、まあ、そのいろんな経営者に会ってきたんですけど、松下剛っていう社長が非常に優秀で魅力的な人だったんで、はい、この人と一緒にこの先新しいこういう VC 立ち上げてやっていくの面白いなと思いまして、はい、MTG グループにジョインして、でこの会社を作ってスタートしたっていう。なるほど。VC の会社だけどスタートアップみたいなのもあったりする？あ、最近は確かに VC も新しく若い人は結構作ってるケースも増えてきたんで、うん、VC ももうまさにスタートアップで、まあ、いきなり始めるお金ないから、はいはい、みんな募集活動から始めなきゃいけないんで、はいはい、まずは投資家探しっていうのを同じようにやっていくんで、スタートアップもまあ資金調達するのと同じような感じですね。どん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  VC の数が増えてる。今どのくらいなんですか？今どうですか、会社数でいくと300社ぐらいじゃないですか、日本で。それ世界的に見てその日本のその数っていうのは多い方なんですか、少ない方なんですか？経済規模からすると全然少ない。少ないんだ、うん、日本の VC が1年間のスタートアップに投資をする金額がだいたい8000億円ぐらいなんですね。8000億、はい、でアメリカなんかはそれの10倍以上なんで、20倍ぐらいは違うんで、うん、全然金額が全然違う、背中が見えないぐらい。へえ、そうなんだ。その会議とかで平気で50億とか平気で平気で言うじゃないですか。金銭感覚っていうのを例えばその一般の方とのズレとかって出てきたりします？いや、あんまりないとは思うんですけどね、はい、うん、まあ、扱うお金は億単位なんですけど、まあ、実際にジュラルミンケースに入れて持ってたりしないから、はいはい、実際に見たことないのはあるんですけど、はいはい、なのでその投資の単位は数千万円数億円なんだけれども、普通に実生活は住宅ローンを抱え百均に行っていろんなものを買いっていう普通の生活ですけど。ああ、そうすか。普通なんだ。じゃあ本当に何だろう、ビジネス用語として50億って言ってる感覚に近いですね。そうですね、なんとなく。そうですね、うん、まあ、そうですね、50億ってベンチャーキャピタル業界だとそんな大きくないんですね。
大きいファンドってもう数百億、500億とか800億とかいうファンドが何個か日本にもあったりするんで、はい、まあ、あんま珍しくないんですよ。いや高いっすよ。高いっすか。なんか、まあ言ったら50億あるわけじゃないですか、この会社のファンドに50億あるわけで、自分がちょっとブランド品のバッグ買うときに迷うじゃないですか、うん、あちょっと高いなとか、あでも俺50億あるしって一瞬頭よぎりません？それは分けて考えられてます。自分の会社じゃないんだけど、なんか50億あるしみたいな。なんないですね。なんないです。それはなんないですね。そうそう、それはね、分別されてる。分別されてるんですね。はい、頭の中に。すごいな。だからなんていうんですかね、その緊張感としては、はい、お金を預けてくれる人が現れなくなったら投資ができないからファンド作れないですね。ってなった瞬間にこのベンチャーキャピタル業は廃業しなきゃいけないんで、ずっとお金を預けてもらえるように投資したスタートアップの成長してもらって、まあ上場なり M&A なりで回収もできてっていうのをずっとやり続けていかないと続けられないところです。なると高い倫理観を持ってこの預かった金額をいかに早いタイミングで増やして返すかっていうのを毎日考えながら、じゃあこの会社には今これが足りないからこれ一緒にやりましょうかとかいうのを、こうお金出しといてみんな頑張ってくれれば楽なんですけど、そんなことはないので、まあ一緒に汗かいてやっていきましょうねっていうのを続けていかなきゃいけないので、そのまあ一応土日は会社は休みなんですけど、スタートアップはあんまり休みないから、あんまり時間も曜日も関係なくいろんなメッセージをいろいろ込めているので、まあそれを一緒にみんなでやりながら、みんなで企業価値上げようぜっていうのをね、じゃあ最近した一番の贅沢って何ですか？なんすかね、最近した一番の贅沢、何したの？あ、茶畑買いました。茶畑買った、茶畑買ったんですよ。茶畑買ってきました。え、それし、何のために？いや、なんかお茶飲みたかった。あれ、お茶飲みたいから茶畑を買うんですか？茶畑を、土地買ったってことですか？茶畑オーナー制度っていうのがあって、はい、その一口オーナーになったっていうんですよ。ああ、そういうのがあるんですね。そうそう、まあ、定期的にお茶も送ってもらえて、はいはい、佐賀の嬉野に行ったんですけど、はいはい、仕事でたまたま行ったら、はい、そういう人紹介していただいたんで、はい、あ、お茶飲んで美味しいなと思って、はい、で一口買ってきました。それが贅沢かな。茶畑広さどんなもんなんですか？いや、わかんないですね。いくらぐらい？分かんないと使ったんですか？分かんないと。じゃあ金銭感覚ずれてる。普通確認しますよね。茶畑出ると思わなかった。チャンネル登録、高評価お願いします。夏どこで撮ってんだよ。なんでロケバスの中で撮ってんだよ。